気になる。さて、くまモンでチェックインしたところでね。はい、さあ本日くまモンこちら神戸三宮東急レイホテルさんにお邪魔させていただきました。よろしくお願いします。さあくまモン、拍手からありがとうございます。さあくまモン、普段はですね、熊本サプライズという熊本のいいところを皆さんにお届けしましょうというお届け、ちぎっては投げ、ちぎっては投げです。ほら拾ったものを投げない。すみません、大丈夫ですか？ごめんなさい。こんなところにいいもの見っけないから。そんなところでちょっとガチャガチャちぎって投げた。皆さん、うまくってされましたか？大丈夫ですか？見つけた。どうぞ。だいぶなんか違うもの見つけてるような気がするけど。投げました。大丈夫ですか？のぞき行きました。ありがとうございます。こんな感じじゃないんですけどもね、熊本サプライズという熊本のいいところをお届けしようという熊本サプライズというお仕事をしております。さあ今回はですね、こちら神戸三宮東急レイホテルさんのシャングリラさん、ちょうど皆さんから見てこちらですね、こちらの方のスペースでして、熊本フェアということで熊本の美味しい食材を使ったもうこちらですよって。すみません、このシーンお姉さんお写真いただいてもいいですか？すみません、くまモンちょっとってごめん、だってあなたはお仕事用のお写真なかったらあなたも座るでしょ。はーいじゃあ行くよはい、くまモンがこちらですって。ありがとうございます。こちらのね、熊本フェア、今回熊本のうまかもんを使ってコースを作ってくださっております。もうシェフの皆さん、ありがとうございます。声届いてるかな？ありがとうございます。お店の方もね、本当ありがとうございます。おいしかったです。もう食べましたということで、もうこれ来てくださってるんです。見に来てくれてるんだよ、マッティクマも。じゃあちょっとね、デザートこの後楽しんでいただいてありがとうございます。美味しかったですか？ありがとうございます。ぜひよかったらまだ食べてないよってお友達はぜひこちら30日まで開催されてるんですよね。30日まで開催しておりますので、またぜひよかったら食べてみてください。よろしくお願いいたします。はーい、食べに行ってきます。じゃないかな。ご飯食べに行かない。戻ってきてちょっとどこから覗いてんのあなた。みんなさん美味しかったって言うからくまモンも食べたくなったの。でもあなたさっきお部屋でご飯食べたでしょ。内緒って。いやだってさっきね、約束のだご汁を本当に持ってきてくれました。美味しかったくまモンだご汁は。ぜひよかったらね、今日実際ですね、だご汁、バイキングの方でだご汁の方もご用意してくださっておりますので、ぜひよかったらくまモンもね、めちゃくちゃガツガツ作ってました。だからなんで言うのってだって本当のことじゃん。ちゃんとパスにお上手。これ美味しいでちゃんとお茶までずっとって丁寧にお上品に食べた。ごちそうさまでしたって怪しいとこですけどね。くまモンも美味しいって言ってもだご汁の方もご用意していただいておりますし、今回熊本の美味しい食材、まずは小肌というお魚を使ったメニューもございます。こちら小肌っていうのは出世魚の一部なんですけど、まず生まれてから5センチくらいの赤ちゃんゆちゆちで、それを新子と言います。それから新子の次7から10センチほどになりますと、今日出している小肌に成長します。でその小肌が今度13センチになったら
中積みというお魚に中積み、そして15センチ、こちらになれば正式名称のこの白というお魚に大変身といって出世魚の一つとなっております。こちらで若ければ若いほど値打ちが高いものですので、そうなんだよ、熊も。だからこの小肌、すごいいいものとなっておりますので、ぜひよかったらそちらもね、食べてみてください。よろしくお願いします。そしてですね、ありがとうございます。そしてもう一つ、アスパラガスも今回熊本の、ね、馬がアスパラガスがビヨーン、アスパラ伸び元気に熊本の土地で育ちましたよ。熊本育ってるよいしょ。そんな熊本の美味しいアスパラガス、利尿作用、疲労回復、貧血対策と健康にとてもいいお野菜ですので、ぜひよかったら食べてみてください。そしてさらにはこちら、天草大王という熊本の美味しい地鶏、熊本の地鶏です。もうこれ日本一大きな鶏さんで、もうコッケーボッサーでもう丸々大きい、これ鶏さんの真似かな、熊もこっちパタパタついばむ餌をついばむパタパタコキーコキーコキーココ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 バサちょっとどこに行くの、バサしながらどこに行くのご飯行かない、こっち戻ってきましょう。お腹に引っかかったすみません、せっかく綺麗に置いてくれてたのに。じゃあちょっと戻す。これお腹ちょっと引っかからないように気をつけて、そうお腹救急車さあ、オッケー、大丈夫戻してきました。ではお騒がせしました。では続き行かせていただきたいと思います。時間巻いてとごめん。その天草大王という熊本の美味しい鶏さん、そして他にもタイ、こちら高血圧の症状とかね、すごいこちらも健康に、タイもやっぱり健康にいいものですので、そう熊本の赤って言って、熊本にはタイだったり、さっき言った天草大王って熊本の赤使った美味しいヘルシーで健康にいい食材がたくさんあります。その中の一つでもある熊本県生産量日本一の日本一バカーって熊本の真っ赤なほっぺみたいにポコーっていうね、トマトさんも今回ね使っていただいておりますので、こちらの方もね、食べた？ほんと美味しかった？美味しかった、ありがとうね、美味しかったってよかったね。ちゃんと食レポみんな教えてくれてね食べたよってありがとうございます。そんなトマトさんだったり、他にも魚を使ったおにぎりね、魚おにぎり、焼きおにぎり、これくらいのお弁当箱におにぎりちょいっと詰めて、ちょいっと詰めて、ぎっしり詰めて食べてるねお腹いっぱいで全部高台おにぎりおにぎりだらけのお弁当、満腹そうだね。もうゲップなんでほらはしたないくまもゲップってゲップじゃなくて、とりあえず大丈夫うわどう止まった大丈夫 OK 止まった。じゃあそんな急いで食べるから皆さん焦らないように食べてくださいね。ご飯もう気をつけてね、ご飯も心配するからそんな熊本の美味しいね食材を使って今回こちらのコースメニュー作っていただいておりますので、ぜひまだ食べてないよという友達、ぜひよかったら30日までです開催しておりますので、熊本のいいところが載ったたくさんねいいところが載った熊本ガイドブック、他にもそれはさっきのあれだね熊本フェアっていうこちらルルブですね、熊本の旅行雑誌
熊本のいいところ、これ馬刺しのね美味しいお店だったりとか、熊本のグルメガイドありますし、お兄ちゃんにどうぞって、それ見てよかったら会いに来てねって、よかったらもらってあげてくださいお兄ちゃん。見て見てって見て見てって、それ配れって言うとお兄ちゃんにしたの。いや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 、ごめんねお兄ちゃん、そんなね頼まれてもね。一冊もらってあげて。ありがとうありがとう、お兄ちゃんありがとう。いや激しいごめんなさい、ごめんね大丈夫お兄ちゃん。よしあなたムツゴロウさんじゃないんだから。ごめん大丈夫ごめんねこれ愛情表現が激しいわあなた。ごめんね。ぜひよかったら見てね、遊びに来てね、またくまモンにも会いに来てね。よろしくお願いします。他にもやっぱり熊本これからね暑くなってくるので、海なんかねとっても綺麗で熊本いいですので、こちらの上天草のねパンフレットなんかもおすすめですので、ぜひよかったら海水浴とかにね、熊本の綺麗な海、ね、パライゾ上天草だよ熊本。パラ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 イゾ白白白ボート白い。じゃあそれ上天草四郎くんのダンスだよね。熊本じゃないよね。上天草四郎くんっていうねかっこいいイケメンのね男の子がいるんですよ熊本。熊本とは全然違うから、この男の子が本当もうねさあの子大好き。かっこいいかっこいいですよね。むしゃむしゃもう一回ブサイク。ごめん痛い一発でしないごめん大丈夫かっこいい見ようによってはかっこいいかも。そう超かっこいいそのポーズいい。やばいかっこいいな。なんで出たの。オッケー、それもいいと思う。セクシーじゃないかな。誘惑ボディが強調されていいんじゃないかな。じゃあ熊もそんなね誘惑ボディをお披露目してるところにお披露目してるところでごめんだけども、せっかくなんでねくまモンの得意のほらもっとかっこいいところ見せたいでしょくまモン。じゃあくまモンの得意のあのダンスしようよ。とっても得意のダンスがあります。その中にはですね熊本のいいところたくさん出てきますので、ぜひよかったらぜひごさせてください。よろしくお願いします。ありがとうございます。ではちょっとだけ動きをしましょうかな。よかったらね真似っこできる皆さん、よかったら周りのお友達に気をつけてね、よかったら一緒にダンスを踊ってみてください。お手手だけでもよかったら真似っこしてみてください。まずくまモン体操でよく出てくる動き、まずは熊本の立派なお城熊本城のポーズ、頭の上で三角形合わす三角形。熊本お手手がね短いじゃないや短いじゃなくて可愛いだよね。そうお手手が可愛らしいから顎も届く範囲でいいよ。せーの、あちゃこはい、こちらで三角形。くまモン顎の下で三角形作ります。じゃあこのお屋根を作った時を3回ニョキ
顎の下に当ててお尻をプリー。よかったー。くまモンかわいいよ。オッケーオッケーオッケー。この動きよく出てきます。そしてもう一つ、まずは左手を腰に当てて右手を仮面ライダーみたいにシャキーンシャキーン。アインシュトランデアイシャキンせーのシャキーン。このお手を3回おいでおいでします。いきますよ。せーのおいでおいでおいで。反対もシャキーンせーのおいでおいでおいで。両手を大きく回します。せーの大きく回してないないバーバーで、この動きもよく出てきます。よかったら覚えていてください。そして皆さんにもう一つ協力いただきたいことがございます。くまモンがお尻をフリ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 とした後にサプライズなポーズといって飛行機のポーズを取るところがあります。サプライズ。この時に皆さん一緒にサプライズという元気な掛け声をお願いしたいです。よろしくお願いいたします。一度練習でやってみたいと思います。ではお尻をフリフリかいくよ。せーのお尻をフリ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 せーのサプライズ。大丈夫か大丈夫か。だいぶ勢いよかったけどもゴローってちょっとくまモンちょっと不定しちゃってるんで座って込んじゃってる。じゃあもう一回せーのでくまモンがね立ち上がれるぐらい元気なサプライズ。じゃあくまモンがゲシッてね立てるようなサプライズお願いします。せーのサプライズ。オッケー、ありがとうございます。ありがとうございます。では本番もですね、さっきみたいな元気なサプライズお願いいたします。ではお歌に合わせて第2やってみましょうか。くまモンオッケー。それでは OK かな。1番でお願いします。ありがとうございます。ちょっとね、音量を落としていただいて戻していただいて1番でミュージックスタートでお願いします。できたかな。はい、ではたいと思います。くまモン体操ミュージックスタート。まずは熊本城のポーズからせーのニョキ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 。よかった。ポーズいきます。熊本は九州のお天気隊がまずはどっこいポーズからどっこいどっこい熊本城を作ります。手を押さえて絶対そう
から。そうなんだよ、くまモン。オッケーオッケー。じゃあせっかくなんでね、実はさっきねいただきたいと思います。はい、まずはくまモンから見て左側の皆さんからいきたいと思います。じゃあくまモン、せっかくなんでね、いけいけ、はい、くまモン、よかったー、かわいいポーズとるね。では5秒数えます。5、4、3、2、1、0。 OK かな。こちらで取れてないよというお友達、はい、いらっしゃいませんか。大丈夫ですか。ありがとうございます。では今度反対のお友達いきたいと思います。はい、くまモン、いいよ。では5秒数えます。5、4、3、2、1、0。はい、ではこちらの皆さんで取れてないよというお友達、はい、いらっしゃいませんか。はい、ありがとうございます。では最後真ん中のお友達いきたいと思います。じゃあ OK からくまモン、 OK、 はい、くまモン、ラビシート。5、4、3、2、1、0。はい、じゃあこちらの皆さんでまだ取れてないよというお友達、いらっしゃいませんね。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと終わった。めっちゃ今やりたかった。だいぶ落ち込んだね。オッケー。じゃあせっかくそのラミネートしたのでお姉さん撮ってないからさ、これちょっとブログ用にお写真いただいてもいいですかね。すみません、ご協力よろしくお願いします。じゃあくまもそのせっかくなんでなんかゴージャスな感じのいくよ。くまも広げすぎかな。カタカタカタ、オッケー。いくよ。はい、くまもよいしょ。あなたなんか黒いからなんか隠れるわね。それだいぶ変な感じになってるよ。パクって、ありがとうありがとう。オッケー、よいしょ。何シート、かっこよく決まった。オッケーオッケー。いけるかな。じゃあよい、ほい、ここにも、はい、縦にも、あっぺい、縦にも、はい、いや乗ってくれるからごめん、暑いねって。そう、今日ねもう本当に暑くなってるのし、天気もねいいし、これから本当どんどん暑くなってきますね。やっぱり熱中症とかにも最近ねなったよって言って倒れちゃったよって友達のねニュースがねいないかなって皆さん大丈夫ですか。じゃあいいね、大丈夫ですか。くださいね。ニュースとかにも最近よくなってるので、よければね水分補給とかしっかりして、ご飯もねガツガツ食べて、塩気もちょっとね、そう塩分もちゃんとね、ちゃんと水分補給とそして皆さん熱中症とかね本当倒れないようにお気をつけください。よろしくお願いいたします。では皆さん本当に本日はどうもありがとうございました。ということでこれからも熊本県とくまモン、そして本日はこちら熊